キレットで今日はカツを炒めて食べます。暑い。やっぱ夏の焚き火は辛いね。汗だくです。火がついてなければ涼しいんだけど、やっぱりしかしわかるかな。塩コショウ振って、あとはレモンで食べたいと思います。これね、半分でいいんだよな、量的には。よいしょ。ではカツで一杯始めます。